今回の動画では未来タッチの背景の変更について説明したいと思います。左側のハンバーガーメニューをタップして背景をタップすると背景を選べるようになります。基本的に何もない状態なんですけども、こんな感じでね、テンプレートを読み込むことができます。非常に多くのテンプレートが用意されていて、例えば、これですね、低学年とかで、ノート指導、漢字の指導とかするときにはこのマス目がとても便利だと思います。その他にも五線とかね、あとはバスケットボールとか、これはバレーボールかなとかのテンプレートも用意されています。背景の色も自由に変えることができますね。まあ白にしてみたり、ね、黒にするということもできます。まあ緑もできるんですけど、緑だとちょっと今回グリーンバックで抜けちゃうので、ちょっと 青っぽい色に設定してるんですけれども、でこんな感じで、必要に応じて背景の色を変えることができます。またね、自作の背景を設定することで、テンプレートこれかな、そうですね、こんな感じでね、あの予定掲示板の背景にすることができて、ここに書き込みすることもできる、ね、年級とか、そんな感じで書き込むこともできます。超絶便利、超絶簡単なので、ぜひ使ってみてください。